こんにちは。私は神戸で地球耕す株式会社という会社の代表をしております。ほうきと申します。地球耕すという会社は主にお庭などの外交工事をしている会社です。お庭作りを通じて地球の環境を整えていくというテーマに日々活動しています。前回の講座ではホームセンターでスコップの種類について学習しました。今回も前回に続いてホームセンターで買い物をしていきます。今回のお目当ては土です。土を耕す。まず最初にお庭で必要な土の量を把握しなければなりません。今回施工する花壇は以前の講座で測量と作図をしました。奥行きが60センチ、横幅150センチ、高さ30センチの花壇です。そのサイズの花壇に必要な土の量を計算したいと思います。今回は範囲をメートルに変えて計算しますね。必要な土の量を計算するために、まずは花壇の容積を割り出します。容積を測るのに、奥行き×横幅×高さで計算します。これは小学生の時に学んだ算数の容積の計算と同じです。この花壇の容積は奥行き 0.6 メートル、横幅 1.5 メートル、高さ 0.3 メートルなので、計算すると容積は 0.27 立方メートルになります。一粒米の土の重量は乾燥、湿潤、締め固めなどの土の種類や状態によって異なりますが、一般的には約 1200kg 程度が目安です。今回は 0.27 立方メートルの花壇なので 1200kg×0.27 立方メートルで計算すると、一般的に必要な土の量は 324kg ということになります。しかし、容積をもとに単純に計算した数字で土を用意すると少し足りなくなることがあります。というのも、土は掘り起こしたり運んだりする中で空気を含んで膨らんだり、施工の中で減ったりするため、実際には少し多めに見ておく必要があるからです。そのため、土木の現場では緩み係数といって容積に対して約 1.3 倍で計算することが一般的です。故に1立方メートルの土の重量 1200kg ×今回の花壇の容積 0.27 立方メートル×緩み係数の 1.3 で計算すると、今回の施工で必要な土の量は 421.2kg ということになります。このように少し余裕を持って計算しておくと、施工中に土が足りなくなる心配がなくなります。では、この数量を目安に実際にホームセンターで土を購入していきましょう。私たちは実際にお客様のお庭を作るとき、ホームセンターで土を買うことはありません。建材屋さんに土を買いに行くことが多いです。ホームセンターにある市販の土は種類が豊富ですね。主に培養土、基本用土、改良用土の3種類に分類されているようなので、それぞれの特徴を把握していきましょう。まず、店舗で最も目立つ箇所に置いてあるのは培養土ですね。この土はガーデニングの初心者の方におすすめで、土の配合の必要がなく、袋を開けてそのまますぐに植え付けができる土です。植物の生育に必要な通気性、排水性、保水性、保肥性のバランスが良く、軽くて清潔、元肥入りのものが多いため、プランター栽培に最適ですね。赤玉土、腐葉土、ピートモスが主な成分で、少し水を含ませて手で握り、指で軽く押した時にホロホロと崩れるくらいの柔らかさが上質な培養土と言われています。このホームセンターには重量の軽いタイプの培養土も販売していますね。こういった商品は意外とありがたくて、培養土を大量に購入した時に運搬が楽になります。その一方で、重量の軽いタイプの培養土は安定感が欠如して植物が倒れやすくなったり乾燥しやすく、水やりの頻度が増えるといったデメリットもありますが、育てる植物や場所によっては頼りになる土です。これは赤玉土です。通気性、排水性、保水性のバランスが良く、
肥料分を含まない清潔な基本用土の一つです。赤玉土は関東ローム層の赤玉を粒状に乾燥させたもので、粒の大きさにより小粒から大粒まであります。小粒の赤玉土は保水性が高くて、大粒の赤玉土は通気性、排水性がいいので、植物の適性に合わせて選定するのですが、赤玉土の粒は時間が経つと潰れて微塵になり、排水性が徐々に悪くなっていきますね。あと、赤玉土は弱酸性の性質を持つので、ほとんどの植物が好む環境であり、土壌の酸度調整がほとんど不要です。赤玉土だけでも植物を育てることも可能ですが、腐葉土などを混ぜ合わせることで園芸用の土として完成します。先ほどに紹介した培養土にも最も多く含まれているのが赤玉土ですね。ここにあるのは鹿沼土です。これも基本用土の一つで、赤玉土と似た特性を持つ土なのですが、鹿沼土は赤玉土と比べると強度があります。鹿沼土は栃木県鹿沼地方で採掘される黄色い火山性の軽石で、通気性、排水性が高くて、赤玉土よりも粒が硬いので、長期にわたり通気性を維持しやすいのが特徴です。また、赤玉土と比べると強酸性なので、酸性土壌を好む植物の栽培に最適です。土壌の pH を低下させる効果があります。鹿沼土も腐葉土などを混ぜ合わせることで園芸用の土として完成するのですが、植物によって赤玉土と鹿沼土を使い分けることがあります。他に基本用土として挙げられるのが黒土です。有機質を多く含み、保水性、保肥性に優れた火山灰土なのですが、赤玉土などと比べると通気性と水はけが悪いというデメリットもあります。赤玉土や鹿沼土と比べると栄養価が高いので、育てる植物や作物によっては重宝されますが、赤玉土や鹿沼土の方が一般的ですね。ここからは改良用土を紹介していきます。これは腐葉土です。落葉樹の葉が発酵分解された土壌改良材として、通気性、保水性、保肥性を高め、土を団粒構造に改良する役割があります。粘土質の土を軽くしたり、砂質の土に水持ちを与えたりして、通気、排水、保水のバランスの取れた土壌環境を作ります。袋を開けた時に嫌な匂いがせずに、森林の香りがするものが上質な腐葉土です。また、落ち葉が完全に分解されていない未熟な腐葉土は、混ぜすぎると土壌が一時的に窒息飢餓に陥ることがあるので、基本用土として混ぜ合わせる際は適切な分量を守る必要があります。ここからは土の通気性、保水性、排水性や化学性を改良して植物が育ちやすい環境を作る資材の土壌改良材を紹介していきますね。まずはバーミキュライトです。これは比類石を高温で焼成して膨張させた園芸用土壌改良材で、高い保水性、保肥力、通気性を併せ持ち、さらに無菌で清潔な点が特徴です。種まき、多敷、土壌改良材として最適で、土の硬化を防ぎ、根の成長を促進します。その一方で、保水性が高すぎるため、過剰に混ぜると過失や根腐れの原因にもなることがあります。すごく軽い素材なので強度が低く、粒子が崩れやすいため、何度も再利用すると通気性が低下するので注意が必要です。これはパーライトです。火山岩を高温で加熱、発泡させた白く非常に軽い多硬質の土壌改良材で、高い通気性、排水性が特徴です。多硬質構造なので、土に混ぜることで根に酸素を供給し、過剰な水分を逃して根腐れを防ぐ効果があります。非常に軽量で、建築では断熱材として利用されることがあります。栄養分を保持する能力がほぼないため、肥料持ちを重視する植物には向きませんが、土を軽量化したい時などには重宝しますね。これはピートモスです。水苔類などが堆積、
低炭化した非常に軽くて酸性の有機質土溶土で、保水性、通気性、保肥力に優れた土壌改良材です。保水・保肥性に優れ、繊維質が土の通気性と保水性を改善し、ふかふかな土にする効果があるのですが、酸性度が高い強酸性なので、苦土石灰などを混ぜて調整が必要な場合が多いです。私たちが最もよく使うのは燻炭です。これはもみ殻を低温で蒸し焼きにした炭化資材です。土の通気性、保水性、保肥性を向上させ、アルカリ性の土壌も酸性土壌も中和し、多孔質構造が微生物の住処となり、土をふかふかにする効果があります。炭は脱臭作用もあって、害虫の忌避効果もあり万能です。ガーデニングにおいて土壌環境を根本から改善できる安全で効果的な資材です。燻炭と似た特徴を持つのはもみ殻ですね。これは稲の脱穀時に出る低酸を多く含んだ硬い外皮で、軽量で通気性、排水性、保水性に優れて、土壌改良材やマルチング、保温材として活用されることが多いんですけど、もみ殻は分解に2年から3年かかります。もみ殻のそのままでは土中で分解されにくく、土壌改良効果が出るまでに数年かかります。なので、燻炭ともみ殻は即効性という点では大きく違いがありますね。これは軽石です。排水性、通気性、軽量に優れていて、鉢底石として根腐れを防ぐほか、土に混ぜて排水性を高める土壌改良材として重宝します。赤玉土などと異なって軽石は数年経っても崩れにくいため、根詰まりを起こしにくいのが特徴です。中粒から小粒を使うことが多いんですけど、排水性重視の土壌改良の時は大粒を選ぶ時もありますね。土を耕す。代表的な基本用土と改良用土は以上になります。これらの基本用土と改良用土を組み合わせながら土を作っていきます。標準的な配合比率として最も一般的なのは赤玉土7と腐葉土3です。この赤玉土7と腐葉土3の標準的な配合比率をベースに、その土地の気候や土壌に合わせて土の配合を変えていくのがガーデナーの仕事です。もちろんそういった標準的な配合比率も考慮されて、しかもピートモスなども改良用土も追加されているのが培養土なので、それを購入するのも決して悪い選択ではありません。特に最近のホームセンターでは一般的な培養土だけではなく、特定の植物や作物が育てやすいように土の配合が調整されている培養土も多く販売されていますね。例えばこれは種まき培土です。きっとバーミキュライトやピートモスが多めに配合されていて、軽量で根が張りやすい土になっています。これはパンジー、ビオラの培養土で、基本用土に加えて元肥も加わっていそうですね。またそのホームセンターによってはオリジナルブランドの土も販売していて、このホームセンターさんの場合はめちゃ作土という名前で培養土が販売されているようです。ガーデニング初心者の方はまずこういった土を購入してみるといいかもしれませんね。法規的ポイント。ここで視聴者の皆様に法規的ポイントを紹介させてください。法規的ポイントとは、私たち地球耕すが実際の施工や植栽、ガーデニングで地球環境を整えるために心がけている信条の一つです。今回の講座を通じて視聴者の皆様にもお伝えしたい法規的ポイントは、土は無限の創造主です。ガーデニングにおいて土という確かな土台がなければ、私たちがどんなに手入れをしても植物が健康に育つことはありません。そしてその土は種類も特性も様々です。一見すると見た目は同じように見えるのですが、土はそれぞれで個性が異なります。土の個性を読み解き、組み合わせて無限の可能性の中から最適解を見つけるのは難儀だけどやりがいのある仕事です。植物の種を植え、土を耕し、成長を見守るガーデニングは
生命を育むというとてもクリエイティブなことです。そしてすべての始まりは土という創造主と仲良くなることから始まります。まずはこの土という特性を知ることが優秀なガーデナーへの第一歩です。今回の講座ではホームセンターにお邪魔して土について解説しました。基本用土の作り方やアレンジについては今後詳しく解説する講座も用意しているので、今回の講座では土の特性について覚えておいてください。この動画チャンネルではお庭作りを通じて地球の環境を整えていくというテーマで様々なコンテンツを企画しています。今回の動画コンテンツに興味をお持ちになった視聴者の皆様は、ぜひチャンネル登録といいねボタンを押してもらえると大変励みになります。また、この動画チャンネルでは皆様からのガーデニングや植物に関するお悩みや今回の動画の感想などをコメントから募集しております。皆様からいただいた質問はガーデニング講座のカリキュラムに組み込んでお答えさせていただきますので、コメントからご質問ください。私たちは皆さんと一緒に地を耕したいです。